どうも柴です。今日はですね、今日はもう食べるものね、最近ねないんすよ。全部ほとんど食べて飽きてきて、何食べようかなと思って迷って迷い尽くしてこれです。はい、ガーリックチキン弁当。これね、美味しい。よく食べてた。最近食べてなかったから久々にね食べちゃおうと思って。しかもタンパク質が 30g あるというね、この素晴らしい商品です。多分 33.1g だからね、タンパク質。もうこれはね食べるしかないねえだろうということで、なんかね、コンビニ弁当がワンパターン化してきまして、何食おうかなっていう感じになってますね最近。いかんということで、こちらです。ガーリックチキン弁当ね。このチキンがね美味しいんですよ。これマジで香りもいいしね、このガーリックの香りがたまらんっていうことでね、いただきたいと思います。ではでは実食。あっこ、うまいですね。ほんまね、私ね、これだけあったら酒のつまみにいけるからね。これね、バターが乗ってるんです。もう溶けてるけど、そのねバターの香りがねむちゃんこいいです。あとは大して何もないですけど、これ好きなんです。おいしい。でこのねパスタ、このパスタうまい。もっちりしててね、すごい美味しい。ちょっと味が濃いかな。おかしいな、僕昔食った時は味濃いって思わんかったな。なんか今日はね味がちょっと濃いように感じる。多分ね、あの店員さんレンジしすぎたんやと思います。ちゃうかな。で今日のねトラック雑談はですね、僕も昔ねトレーラー乗る前まではすごい疑問に思ってたことがあるんです。そう、トレーラーって、台車をつないだ状態ですよね。台車をつないだ状態でハンドルを切り続けてそのまま進み続けたらどうなるんだというね疑問です。運転手からしたらねそんな分かりきった話なんですけど、実はです、一般車、大型トラックでもハンドルいっぱい切って曲がっていったら、円を描いて回るだけじゃないですかね。ほんまにこう回るだけ。乗用車もそうです。トレーラーの場合はですね、頭だけやったら回ります。台車込みでいくと、台車に当たります。なんて理不尽なんだと思うでしょいや僕は思ったんですよ。これがトレーラーやとしますね。ハンドルを切って曲がっていくんで、 こっちはねこんぐらい回れる半径で回れるんですよね。いきます。うーんと回っていったらここでね90になります。まだいけるんですよトレーラーってね。こんぐらい間が空いてるから、こんな感じでうーんって言って、これでまだいきます。まだここまで行った時にバコーンって当たるんですよ。バコーンって、いわゆるジャックナイフ状態というかね、ナイフみたいな感じで、またちょっと言い方が違うんですけど、ほんまにねぶつかるんですよ。だからハンドル切ってるじゃないですか。ミラー見ながら、90度ぐらい行ったなと思ったら、次もうちょっといけるかなみたいな感じでね、見てるんですけど、だいたいねあれですね、後輪が止まって後ろに動き出したらもうそろそろ危ないなっていう。後ろに動くと分かるから、ケツが後ろに行くんですよ。前に押されて後ろに行く、引っ張ってんのに前はこっちに行くもんだから、どんどん押されていくんですよ。ちょっと難しいね。模型がないから、模型今度買います。よくトレーラーとかで道具箱ってトレーラーヘッドの後ろにある道具箱あるんです。それがクシャってなってるトレーラーヘッドいっぱいあると思うんですけど、それはもう折りすぎて当たってますね。折りすぎて台車に当たってる、もうその典型です。僕もねだだっ広いところとかでこれで U ターンしようとするじゃない、その時って見てるけどちょっとなんか集中力がないといったか、こうやって回ったら意外にもう危ねえ、あともうちょっとやみたいな時はありましたね。幸いにも僕はまだ当たってないけど、ほんまにありました。あとはもうよくあるのは、ほんま狭いところで押し込みたくて、台車を先押し込みたくてもう無理して折るみたいな、その時に当たるとかありますね。
まあ理不尽な車やなと思いました。でそこなんか僕の予想ではなんかある程度前切ったらそれ以上なんかほらなんかに当たって安全装置的なんて当たってそれ以上なんか曲がられへんのかなとかそんなねことを思ってたんですけど全くそんなことなくてむしろねあのハンドル切ればねどこまででも曲がっていきます。うん、おや、ごちそうさまです。僕の知ってる人とか出ていくときにねこうやって左に切って出ていくとこやったんですけどでこっちにねドライバー仲間が来てでちょっと喋りながらねこうやって普通にこう、うんみたいな感じでこう切っていったら左側がどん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 折れていってんのをあの喋ってるもんやから左のミラー見えひんかったからこうやっていったらガチャガチャみたいななんすかみたいな感じでうーわやってもうたっていう感じに、ね、なったと思います。はい、だからねまあ切ったら切った分曲がるけど切ったら切った分ねヘッドに当たります。なんかうまいことなんかないんかな。まあそんな感じで、今日の芝のトラック雑談はですねトレーラーハンドル切ったらどこまで回れるのでした。どこまで回れるって、あとちなみにヘッドだけやったらシングルで、ね、ヘッドだけやったらむっちゃ回り効くっすよ。むっちゃ効くっす。あの乗用車より効くような気がするな僕は。乗用車よりむっちゃ効くっす。まあ何しか小回りはむちゃむちゃ効くっていうことだよ。本日もごちそうさまでした。じゃあまたバイバイ。